パワー見せてやろうぜ。オラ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 このパワー。オッケー。いいからそこに並べ。俺シアルブラザーズ。うん、サタンの部屋。よう、今日でかいわ。16の5をシンドバッド艦隊に挑んで食ってやったぜ。でよ、これマジ謝罪レベルな。シンドバッド本当申し訳ねえ。この前の動画でクソボケとかよ、あの貫通じゃねえのかってボロクソ言ったが、その動画さらに1万超えてるしよ。めちゃ強え、うん、この国では一番ぐらい強いんじゃねえかってくらいやばかったぜ。じゃあ今回はこのシンドバッドのパワーを見せていこうじゃねえか。そんで今回特別によ、俺のボックスのシンドバッドと中継が繋がってんだ。俺のボックスのシンドバッドさん、オラオラ通してくんな。シンドバッド様のお通りだ。ま、つうわけでちょっとやべえやつな感じがあるが、とりあえずやっていこうじゃねえか。そんじゃステータスをアラミ様確認していこうぜ。ヤキング頼むぜ。ダギってダギって仕方ねえんだ。ステータス右側に押しとくぜ。そんじゃアラミ様がよ、ステータスをヤキングで押してくれたから確認していこうじゃねえか。反射バランス正規紙アビリティアンチ重力バリアアンチダメージボール、これがやっぱここで使える最大の利点だよな。まあ、でも貫通ならもっと良かったと思うかもしれねえが、そんなこと関係ねえ。逆に、なぜこれ反射の方が良かったかっていうと、この SS を使った時に、反射だとよ、ダメージ出せるわけよ。だが貫通だった場合は、結構ダメージ出せない局面が多いから、それを狙ってあえて貫通じゃなく反射で行ったと俺は考えてるぜ。で、ラックスキルシールド、これだよ、感染切りを防げるわけ。今まさにそのターンだったでしょ。で、それ、このヴァンパイアだったっけ、ハロウィンバージョンを入れることによって、まあ、大幅に回避できるわけ。そこも優れてるぜ。でもよ、ちょっとこの艦隊でいった場合、一つだけやべえ点があるから、そこは紹介しとくぜ。紹介つうか、まあ、ベストパーティーは、2体か1体貫通を入れること。あ、ナミエル。神様からのメッセージ、聞こえますか？ってやつを入れてもいいと思うぜ。で、友情が追従型貫通弾、これが7800、これがやべえ、ちょっと考えてんだなっていうのが弱点を捉えることができる。契約完了。マジやべえ。で、そこれさらにサーブ加速、もうやべえぞ、やべえしか言ってねえ。これでよ、もう問答無用で暴れまくるっつうわけだ。いやーマジやべえぞ。今まで反射ダイブで行った場合、貫通を狙ってガッてハマったりとかあったかもしれねえが、あの反射パネ、貫通劇場変換パネルみたいな。でもそれ一回触れると、あとは適当にスピードでアップして動き回って最後ガーンって入ってくれるという現象起こるから、マジおすすめ。そしてさらにこれ最初の難関、でもここは SS 溜まってんなら SS 使ってもいいが、ちょっと結構難しいんだよな。まあ、できるんであれば、はじめこの真ん中のハトホロを狙って倒して、あとは暴れ回れば勝手にあの横のアゴには倒せるから、その戦法で行こうじゃねえか。じゃあこれについてどう思いますか、ボックスのシンドバッドさん。おらおら調子。 HP が23,093、アタック30,170、スピード342.9キロ、全体的に完璧すぎるじゃねえか。で、今回俺のシンドバッドさんはよ、フレンドの方が怪我減りの得意エル。で、もう一個スコア稼ぎだから関係なくて。で、俺のこれ同族加盟かな、確か同族加盟かなんかで一個。二番目のセカンドバットさんについてるぜ。あとワンドバットさんとサンドバットさん。うん、サンドバットさんには何もついてねえ。で、サンドバットさん、サンドバックみたいな。さあ、どんどんやっていこうぜ。さっきのステージはまあ、結構みんなクリアできると思うが、この16の僕、頭抱えんのここだよな。まあ見といてくれ、いい感じにこれ入れるんです。でそう、これよ、本当にこれがやべえわけよ。さ、次も狙っていこうぜ。こんな感じで、ほら、こんな感じでループして入らねえだろう。さ、次
次はヨンドバットさん。シンドバットでいいや、もうヨデシーで。これ右下狙って帰ってきてハマれるよな、さすがに。わわわ、あぶね。よし、正直これシンドバットじゃなくてもこれ狙えたら十分強いと思うけど、さあ友情のパワー見せてやろうぜ。うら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 、このパワーな、マジでラミエルの SS 並みに削ったぜ。まあラミエルもっと削れるか。神様からのメッセージ聞こえますか。で、さあここが突破できてもよ。まだ思ってた。16の国で一番難しいと言って過言でもねえあの場所が来るわけよ。さあ次のステージ、バトル5。なんかレベル5みたいな感じする。このバトル5、このが難しいよな。でここ四隅にクロスできた場合、モーセでワンパンできるつか、まあ、ボスを倒しきれることがあるんだが、まあそりゃまあまず使えねえという感じで、今回シンドバット反射の強みを見せていこうじゃねえか。さ、オッケー、倒した、オッケー、こんな感じよ。で次はもともと反射だからよ、ハマりゃいいっつうわけだ。でもここは早く倒さねえとよ。毎回貫通じゃねえわ、感染切り。ちょっと今俺寝起きだからな、頭が回ってねえぜ。オッケー、うっさ、もういいかな、ビグにはまろうぜ、わしょい。つうわけだ、うっさ、ボス10やってきたぜ。これ挑戦1回目、いつもの近畿の Q みたいに何回もやらなくてする。まあでも言うと最近はもう慣れすぎてよ、自陣で言っても全然勝てるんだから一発ぐらい。オッケー。なぜ右を狙ったかっつうと、あの次何、あれ何バットさん、次ワンドバットさんが出れねえからよ。さ、もうこれも言ったかな。ちょっとよ、こいつはあんまり慣れてねえみてえだな。おい、ボックスのシンドバット。こいつ、寝てやがるぜ。おい、起きろ。頼む、ちょっと起きてくれって、おい。ほら、ほら。いや、ちょっと、ルシー、何やってんの、これ、勝手に。あ、怖い。オッケー、いい感じにはまったぜ。でも、ダメージが出なかった。さあ右が一ターンだからよ、確実に倒しに行かなきゃね。これでほら、さあ行くぜ。まだ完璧すぎるぜ。ちょっと待って、結構本当に楽に来てんだが大丈夫これ。あとは友情を狙って倒していこうじゃねえか。いやこれはちょっと本当にやべえぜ。なんかよ、さっきも言ったが、一つだけやべえところがあるんだよな。今これをちゃんと見てるやつは、この先のステージを想像してくれ。おそらく、一個引っかかる点があるよな。この反射艦隊だったら。ものすげえ不安なところがあるよな。よし、次のステージ。次のステージは右上と右下に。弾があるんだ。弾だ。その弾を完了。本来は早く狙う。弾の時代の始まりだ。だがこのシンドバッド艦隊だと、そんなものは必要ねえ。真っ先にあの雑魚たちを倒してブロック上げようじゃねえか。オッケー。雑魚処理してる間にもうこのダメージだぜ。ちょっと頭いってんじゃねえか。でちょっとうまくいきすぎて、これ撮影負けて失敗したら動画にできねえから、もう倒すわ弾。マジでそういうちょっと小心者のところもあるから。弾弾完了。さあここで突破。弾弾の時代の始まりだ。よし、オッケー。
ものすごい大量のこうブラーって出してるけどね、あれは。そうよ、ここがやべえ大丈夫かこれ、ここ突破できる自信がねえんだ。だからまずこいつ SS を使わず温存してこのアグニたちを弱らそうじゃねえか。よし、弱らし作戦がなんとかうまくいったから、次は号令で倒そうじゃねえか。で、どっちが倒せないんだ。どっちが倒した場合は、その片方の倒したエリアで貫通に変身して、その片方に行ってババッとはまりゃいいわけだからよ。さあ、頼む、どっちか倒してくれ。うさ、ファーストバットさん、ワンドバットさんが倒してくれたのか、今、左を。じゃあ次は、セカンドバットさんで、はまっていくぜ。左側だぞ、まず。ちょっと、SS 間違えて、おっしゃ、危ねえ。よし、行くぜ。ほら、いい感じにはまったぜ。さらに3人が集中攻撃。うやー、次は。で、ここって結構難しいよな。なんだかんだ倒せるんだが、1、2回失敗する場合が多いから、もう SS 使っていこうじゃねえか。うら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 。あと2個もある。完璧すぎるぜ。さあ、みんな待ってるぜ。空気読めよな。サンドバットさん。ナックスキルのシールドも優秀すぎるぜ。じゃ。いいからそこに並べ。俺が通るからよ。それは俺の SS じゃねえか。しかも通るだけかよ。もう一回通ろうぜ。ちょっとおめえらマジうるせえ。いや全然ダメージ出てねえ。全然ダメージが出てねえ。逆転逆来すぎねえ。よし、これで終わりかな。いや全然ダメージ出てねえけど大丈夫。OK! つうわけだ。で、これ、今、1回目のチャレンジね。これ。半端ねえぜ。おめえらも試しあれ。いいからそこに並べ。俺が焼き寄せてやるからよ。焼き印がかわいい。いいからそこに並べ。俺が通るからよ。通るだけ？なんで並ばしたの今？ちょ、わけわかんねえ。つうわけで夜会に来てくれてサンキュー。またのご来場お待ちしてるぜ。仕方ねえ。